はい、では始めていきたいと思います。39今両国があって、で3月のルーレット回していないので、また3月のルーレット回そうかなと思います。よし、これ1回回したのは音量チェックのためにもすぐポチッと押したやつですね。いきますよ。なんだ、2003つぶね。2000ですか。2003ついで、47、これは行った方がいい。鉄砲も47あるのか。鉄砲も47あるのか。そうですか。もう行かないといけないんですよね。鉄砲47もきついな。加賀は、信長をやっつけたいな。とりあえずサクッと40にして、で40のルーレットを、いやサクッといかないんだよな。あれですよ、剣心ですもん。サクッといかないんだよな。剣心だもんな。剣心じゃなければサクッといくんだけどな。剣心が相手ではサクッとはいかないもんね。舐めてかかっちゃいけないんだよな、剣心だけは。削るか。他の作戦が思いつかない。越前は何や。河合さんでいいので何にもしてないな。三河は別に何もないんですよね。ダメだ、何もできん。飛騨も何もできない。無理して飛騨は動かさなくてもいっちゃいいんですけどね。実はちょっと下に行ってもらおう。ちょっと余計なことをしかねないんで。まあ何もしないまま40の次のサイコロ振ることになりそうですね。大丈夫かな。死なめた。
何でしょう、50人ぐらい。勝てたらいいけど勝てないよね、勝てないよね、わかるよ、勝てないのはわかるんだけど、まあ、こっち鉄砲使えないんで、あ、増えてるし、お、ちょっと待てよ。あれ、剣心が歩兵でしたね。勝てるか、まあこれで勝てる、普通なら勝てるんですけどね、勝てるかって疑問がつくのが剣心なので、まあそれほどのえぐい相手なんですよね。ちょっと鉄砲引きをし、いや米、まあ7日まではもう、まだ、まあ言っても大丈夫か、6日分ぐらいはあるんで大丈夫です。後に減ると思ってそのくらいしか持ってきてない、それは大丈夫なんですけどね。渡ってこい。あれ、ほったらかしがいいのかな。いやでも、待ちきれないな。近くに来るのは一人だけでしょうね。一部隊だけだと思うので、ちょっとね、大きくその反時計回り的な感じで大きく回りたいんだけど、一部隊だけしかついてこない、一部隊だけしか川を渡ってきてないから、結局今ね、こう、あの、剣心の上のとこから行くと結局当たっちゃうんですよね。なんでちょっと微妙なんですよね今ね。当たりたくないんですよね、他の部隊とね。こんな感じなんですよね。うん、分かってたよ。ここにいると影かと来ないかい。上に来そうですね。サイトは左行くか。左下行け。左下に行け。左よし。川渡ってこい。もう一匹川渡ってこい。まどろっこしいな。川渡ってこい。行動力足りないね。参ったな。
ずは、はい、斉藤さん、まあ2部隊ならなんとかなるか。なら大丈夫だよね。直江が大丈夫。ギリギリだね。ギリギリなんだけど。もうパーフェクトでしたね。パーフェクトな動きをしました。これはいけるね。そんな細かい計算してなかったけど、まあ、うん、いい感じ。だろうけど、まあなんとかね。で、今6減らしたのかな。あ、もう大丈夫かな。いけるかな。100点ですね。戦い方は100点ですね。いや、びっくりした。もうちょっとそれやめてくんないか。それはやめてよ。まあ下行くけどさ、相手に知らんないから。手にはしないで、また右下に行ってポコッと打ったら1になると思うので、その次のターンで、はい、突撃して終了と。完璧というとこですね。して終了という形にしましょうかね。はい、はい、OK。 素晴らしい合戦でした。剣心相手にいい動きをしてました。
いらないんだよな。井上さんいいや、だいぶ落としでしょう。まあある程度逃がしているのは、てかだいぶ逃がしている理由は、まあかなり大きなマイナスな目が出た時に、出た時のためですね。他の大名のところで雇ってもらって、それでまあたくさん国を埋めてもらわなきゃいけないので、たくさん国を埋めてもらうためには、相手の敵方の大名もたくさん、それだけ武将がいないと埋まらないので、埋めてくれないので、とね、どうしてもね。北条は、氏康かい？氏康ですかね。ちょっと待ってくださいね。ああ、氏政、ああ、じゃあいい。はい。では、ルーレットの目を、ちょっと後で手加えるかもしれないけど、出します。これはなんだ？これはなんだ？あ、これ1年だ。1年のね、1年のやつはまあ、30から40までのやつをちょっと増やしたっていう感じでしょうかね。これでゴールまでこれでいくかはちょっとまだ未定です。もう一個、1段階ギアを上げるかちょっと今考えてます。で、何もなし。1年間茶会を断れない。15カ国失う。茶器5個購入。10カ国失う。1年間兵50までしか出撃できない。100とかね。まあ、最大で600兵をね、6人で出撃することができるんですけど、まあ、50しかできない。で、12カ国失う。20代の武将10人解雇。うわ、10人いるかな。1年間足軽のみ。教育1年禁止。1年間教育脅迫禁止。3ヶ月間の月1ルーレットの効果2倍。これが結構やばい。画家の依頼1年断れない。政治90の武将全員解雇。政治85、戦闘85以上の武将全員解雇。一生米売買禁止。一生だって一生かよ。はい、月1は振り出し2回振る。2回となるといろんな目があるので、あの国が減る目もね、当たるだけ、それだけ当たる確率が高くなるということで、国をまあ2回振るというその目を作ってみました。で、まあ、国が失うのが18865ですね。で、茶器3個購入。半年間兵50までしか出撃できない。教育半年禁止。武将10人解雇。半年足軽のみ。何もなし。3ヶ月間脅迫禁止。半年茶会を断れない。半年戦闘力50以上の河川禁止。ちょっと少なめです。まあ、少なめにした理由は、その分、その国が失う確率が上がるということにもなるので、まあ、あと、これ別に、あんまりきつくないなと思ったやつは消しました。で、まあ、楽なのもあるけど、まあ、とりあえずちょっと、国を失う系のルーレットの目の確率を上げようと思ったので、それでちょっとね、あの、目を少なくしました。まあ、自分の首を絞めているのは、そんな感じですけどね。まあ、そんな、次から回す目、40以上の領国があった時のルーレットはこんな感じです。なので、まあ、次、4月になった時に、から回すことになります。怖い。怖いわ。一気に8、奪えないもんね。伊達がいるもんな。
本願寺、小田、あの辺がちょっと危ないですからね。他は脅迫で行けたとしてもちょっとその辺が微妙ですからね。まあ行くしかないんですよね。はい、では今回はこんなところで終了ということにします。次はこのきつい目をね、怖いな、まあ回す、1回は回します。ではご視聴ありがとうございました。